まずボルト人形を作るきっかけというかね、それを聞かせていただきます。それはね、私の孫の舞妓によるんですけども、孫の中学生の夏休みの宿題で、何か島根でボルト人形みたいなものを見たんやけども、あれがもし気に入ったんで、そのボルト人形を作りたいんやけど、おじいちゃんどないしたらいいか教えてくれへんかという、それがきっかけなんです。それまで私、この3月まで、1年間ほど県民局世話になりまして、それ終わって、8月まで約5ヶ月間は要するに私テレビの録画が好きなんで録画にハマっとってですね、それでずっと半年近くそればっかりやっとったんですけども、その孫がそういう言葉があって初めてちょっと一回やれるかどうか、昔やったハンダ付けというのを思い出しまして、一回やってみろかということで、走り回って道具揃えてかなりの金額をわからないもんですから何でもいいから安いもんからということで買って、やったんですけども、それが1回目の、30点ほど作ったんですけども大失敗がありまして、今ここにある品物は水で洗ったらきれいになるんですけども、その時洗剤で洗ったらきれいに落ちるやろと、このカスが十分油気もなくなるやろと思って洗剤をつけたんです。そしたら火が経つにつれてそれが白い化学反応を起こしまして、それが失敗やいうことで、それも一月後にそれが分かって、孫から「おじいちゃんちょっとこれ白になってちょっと気色悪いよ」と言われて、それから気がついて水洗いして、やっと今の状態の商品になったいう、そういうことです。きっかけはそれです。それで、次に期間というのはまだそんな状態ですから、8月から約2ヶ月1月半ぐらい、制作ばっかりやっとったんですけども、それでやった以上これが果たしてフリーマーケットに出して、商品が売れることは分かってるんですけども、果たしてこれがフリーマーケットで売れるかどうかという心配がありつつも申し込んでフリーマーケットに出したわけなんですけども、幸いなことにちょっと売れたもんですから弾みがついてですか本格的にやろうかなという気持ちになりました。それで2ヶ月そのままずっと続けて、一応そのフリーマーケットの協会の人にもこんな主婦アイデアなしに手作り市に出したらどないやと逆に向こうから言われて、自分とこは別に参加してもらうのは結構なことやけども場所がちょっと違うた方向に変えたらどないやいうことで、来年からですね、今年ですけども2011年から新たに手作り市いうのを申し込んで、とりあえず 2,3 回出してみて様子を見ろと、それで今後のことをまた考えたいなと、そういう状態です。今まで何体ぐらい作られたんですか？一応300体ぐらい作ってますね。やっとなぜわかるか言ったらボルトの購入資料がありますんで、今現在太鼓の分と逆算したら先ほどのこの目玉のボルトこれは1000個購入したんですよ。でこれ目2つですから500体は最低出とんです。ほとんどないんで今1個か2個ないんで、これ今失って探し求めよったから見つか
からなんだぐらい後のものがないということはそういう状態で500体は出てるということです。まあ、そんなにポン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 売れるもんじゃないと思うんですけども、ただ対象が主婦から今度専門の手作り、客はどう変わるかということを私は勉強していきたいなと思ってます。そんな状態です。あとまあそういう出店という以外に、まあ、これからの夢というか、夢はですね、まあ、手先を、まあ、使ってるというのと、先ほど、品物を反転した状態でつけるという、この状態が反対に見たら全然逆方向ですね。これするの、この状態でつけるのとこっち向いたら全然右左逆ですから、これが逆にならんようにどないなるんか思って実際斜めのものをこう置いて、この状態で真似するんですよ。こう置き換えて同じ方向になるように見本をここに置いとってこっちをつけていくという、頭も使うということで、それとまあ手先も使いますんで、まあ老人か定年退職後の、まあ、人の、趣味と実益兼ねるという、まあ、実益までいかんでも趣味としてはボケ防止と、まあ、手先を使うことによってボケ防止、それから、まあ、フリーマーケットで売れて、もし売れたとした場合に老人の励みになるという、そういう、まあ、グループを、まあ、これから、まあ、広げていければと思っておりますんで、まあ、ご希望の方は、後ほど案内しますんで、こちらに申し込んでください。